今回もわらわへの貢ぎ物の数々大儀です。ねぎらって差し上げましょう。それにしても感心しました。今回はわらわ好みの清酒だけではなく、このような余興まで用意しているとは、人間ごときにしてはなかなか気が回りますね。たかが一匹？ものを知らぬというのは本当に困ったものです。わらわはそれぞれが国一つを滅亡に導けるほどの力を持つ八匹の大蛇の魂を宿した魔物。人間ごときがたどり着ける限界では、わらわの足元に及ぶこともできないでしょう。命までは奪います。お前たち人間は、わらわに糧を運んでくる大切な家畜なのですから。ですが、このような荒々しい余興は、今回限りとなさい。寛大なわらわでも、次は少々厳しくしつけをすることになります。ヤマタノオロチは伝説と歌われるほどの力を持つ魔物ですから。リリムも直接見るのは久しぶりだったけど、昔より力が強くなってるみたい。あいつとなら僕も全力で戦って楽しめそうだね。ちょっと興味あるかも。あの、ご主人様の偉大な聖域をお使いになれば道が開けるかと思います。あ、それ名案。ご主人様の聖域はすっごく上質な魔力の塊だし、匂いだけでメロメロになっちゃうもんね。魔物を連れている人間？まさか噂だと思っていたけど、本当に来てくれたの？伝説。
や珍しい。いつもありか運かのような数の村人がわらわを待っているというのに、今日は一人だけとは。何やら奇妙な雰囲気ですが、先ほどから漂ってくるこの独特の癖がある香り、確かにとてもそそられますね。少し生臭いけれど、心をざわめかせる今までに嗅いだことのない匂い。ああ、人間ごときにまさかわらわをここまで期待させる酒を作れるとは。匂いだけで期待外れとなれば、わらわも寛大ではいられません。さて、味は。これは少し白濁した色合い。口に含むと濃厚に広がる独特のコク。あは、信じられません。決して美味ではない、美味ではないはずなのに、いくらでも飲みたくなってしまう。なんという不思議な酒なのでしょう。ああ、褒めてあげましょう。わらわをこんなにも恍惚と酔わせる酒を作れるとは。少し喉に引っかかるような粘り気もたまりません。これは一体どのような酒。お前、今なんと。ありえません。この匂い、味、わらわが思わずのめり込んでしまったこの味の正体が、まさか男のおぞましい性。いえ、そんなはずが。おのれ、わらわに対してよくもそのような無礼を。悪ふざけにも程があるというもの。よもや生かしておいてもらえると思っているのではありませんね。ただの仕置き程度で済ませるわけにはいきません。くだらない強がりはそこまで。お前ごとき脆弱な人間がわらわに立ち向かえるはずが。どうして、体がしびれて動かなく。
救世主様、万歳！あなた様のおかげで世界は、私たちは救われました！リリム知ってる？確か魔物たちが増える前、この辺りを支配していた王様が使ってたっていうお屋敷だよね、ここ。まだまだご主人様の偉大さに比べれば物足りませんが、ひとまず腰を落ち着ける場所とすれば悪くありませんね。人間なんかに負けてられないし、僕もご主人様に見つける財宝を持ってるから今すぐに持ってくるね。あ、抜け駆けは許しませんよ、ケルベロス。私もご主人様に全てを捧げると誓った身、それにふさわしい宝をすぐ準備します。リリムも宝物用意しようと思ったけど、ご主人様、何か素敵なこと思いついた顔してる。わらわも秘蔵の宝物をすぐ用意してまいりますので、どうかお情けを。ああ、はーい。何をくれるのかな。いつも素敵なおちんぽ、小作り汁、ちんぽ汁、ご主人様のネバドロ、残念。